国际间的头条要告诉观众朋友，这是一个万人的场景。311日本的浩劫到现在规模最大一次的反核活动，今天在东京的明治公园全面性展开。来自日本各地的反核人士将东京明治公园团团包围，高举自制的看板，大声疾呼，要求政府全面放弃核能。原子力によるエネルギーは必ず荒廃と犠牲を伴います。私らはそれに抵抗するということを、その意思を持っているということを、政党の幹部とか、また経団連の実力者たちに思い知らせる必要があります。日本知名作家大江健三郎为首，这场反核集会是三一核灾之后最大规模的一次抗议行动。六万民众必须兵分三路游行，但是诉求都只有同一个。放射性物質というのは怖いし、人間が使えるものではない。六万群众走上街头，包括日本的知名作家大江健三郎，他登高一呼，要求日本政府全面放弃核能。六万抗议民众兵分三路展开游行，声势相当的浩大。回到。